マー君、カフェあるって聞いたんですけど。もう分かった。だから全然全然って何？全然連れてくれへんな。いやいやいや、もう言う思って分かってるよ。はい、もうここここここ。はい。タトンジョガーデンさんでございます。はい、はい、タトンジョガーデンさん。そうそうそう、もうここをね、なっちゃんに紹介したかったんよ。はい、行きたかったんです。こんにちは。こんにちは。すごい、ね、すごい雰囲気ね。すごいアウトドアな感じ。どうぞどうぞ。ね、ほんまやね。はい。お店の感じもアウトドアな雰囲気やね。座ろう座ろう。わ、もうなんかキャンプ来たみたいな感じになるね。外も綺麗し、綺麗ですね。こちらのお店、タトンジョガーデンというお名前なんですが、タトンジョの意味、はい、答えてください。何でしょう。タトンジョの意味。そうそうそう、僕らは今日どこに来てますかというのがヒントでございます。僕らは今日、はい、神トンダです。おお、なるほど、はい、はい、神トンダ、いい線いってますよ。神、漢字でもええかな。神トンダ、うん、漢字でもいい。はい、いいね。神トン、考えてるね。え、そう、ヒントください。ヒント、はい、ヒント、いや、ヒント漢字、ヒント漢字、上、うん、上、おお、見、おお、だ、あ、おお、来た、どういうこと？わかった、わかった？逆や、何がや、何がや、神とんだ、うん、だ、たを前に持ってきて、てトミトミトン、トミトン、トミトンを真ん中、おうおうおう、で、上、うん、上、上、タ、トン、上。正解でございます。正解でございます。誰考えたんやろ。いや、さ、他人は考えてない。お店の人はそれは考えるわ。すごい、いや、なっちゃん正解です。いや、すごい。いや、もう今日はね、ここのお店でも思う存分食べていただけたらと思いますので、はい、はい、楽しみです、はい、楽しみですね。いらっしゃいませ。部長もお伺いします。はい、こちらタトンジョガーデンさんのおすすめっていうのをいただきたいんですけど。おすすめ、はい、平日の2時まで限定でペアランチっていうのをしてるんですけど、はい、そちらおすすめです。もうね、あの、なっちゃんクイズ正解したんで、はい、それお願いします。いいですか。はい、はい、ペアランチをお受けします。はい、ありがとうございます。もうね、もう早速僕ピザからね、ちょっといただこうと思います。はい、はい、食べちゃってください。あ、柔らかいね。柔らかい、はい、柔らかい、柔らかい。もうこれ、くるくるといこうかな。はい。もうこんな感じで、はい、もういきますね、はい、おいしい。おいしい。このしらすとしそのマッチング、めちゃくちゃいい。で、生地も柔らかい。生地も結構薄めですよね。そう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 。めちゃくちゃ美味しい。しらすの量がすごい。いや、お店の方がおっしゃってた。はい。定番の大人気の。一番。そう。スパゲティでございます。はい。はい、これもちょっとね、いただこうと思います。はい。もう。ジェノベーゼ、ジェノベーゼ、うん、バジル、うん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 、そう、このバジルの香りがすごくて、うん、でもあっさりで食べやすい、うん、大人気なわけがわかります。そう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 。あ、めっちゃバジルのいい匂いする。そうでしょ、うん、美味しい。ね、なっちゃんの方に、そうなんです、はい、限定のパスタをご用意していただいてますので、はい、食べます。はい、いただいてください。いただきます。いや、大根ですかね。あ、そうやね、はい、もうこれ限定のやつやからね。美味しそう、うん、いますか。そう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 、いただきます。
った以上にあっさりです、うん、女性に絶対大人気あもう期間限定やから、はい、ぜひね来てほしいです ね, ねお店に来て召し上がっていただいて、はい、あなっちゃん言うてたのこれかみたいな、大根やんって思ってくれたらいいな、はい、お腹いっぱいだったね、美味しかったです、ありがとうございました、ありがとうございます。私があのいただいた、はい、あの新メニューですか、うん、大根のパスタ、はい、あれって何をこうベースにした、そうですね、和風っぽく田舎っぽいっていうのをメインにしてますんで、はいはい、和風だしっていうのをこちらで用意して、和風だし それをベースに、はい、作ってます、オリジナルの、はい、すごい美味しかったです、バクバクいってました、いや、いってました、ありがとうございますマークもバクバクいってました、僕ももうバクバクいってましたんで、もう腹パンパンでございます、もう、はい、ありがとうございます、でお兄さんすみません、僕らね、はい、行くとこ行くとこでお伺いしてることあるんです、はい、お兄さんが思う上富田町こんなとこええなっていうのをお聞かせ願えたらなと思います、はい、まず僕が思うに、すごい自然豊かな街並みがあるんですけど、その中でもやっぱ生活環境っていうのすごい整ってますんで、何不自由なく生活できて、すごい住みやすい街かなと思います、へー、うーん、住みやすい、そうやね、さっきのお店の方も言うてたな、うん、住みやすい、みんな住みやすいって、はい、言うてます、おすすめです、まず引っ越ししますか、えまだ早い、まだいかなわからん、まだいかなわからんそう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 、はい、お兄さん今日ごちそうさまでした、ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございます。